ジャンクの海からこんにちは。東雲はつりです。見てください、この大きな箱。なんだと思いますか？開けてみましょう。じゃーん。これはボール板ですね。ボール板っていうのがどういう工具かというと、垂直に正確な穴を開ける、それだけの工具です。狙ったところに正確に穴を開けるのって実は難しいんです。こういうブレないドリルを使わないと、ドリルの先端じゃなくって最初に刃が食い込んだところを中心にして穴が微妙にずれちゃったりするんですよね。細かいドリル刃から始めてだんだん穴を広げていくとか、ずれる前提でネジを使った位置調整用にガバ穴を開けたりとか、いろいろ工夫はできるんですけど、穴の精度が上がればそもそも工夫の時間がいらないところでね、日曜大工には便利です。今回ね、なんでボール板を購入したかっていうと、実は正確な穴を開けられるボール板を使ってやりたいことがあったんです。ピクセルウォッチ発売されましたよね。もうずーっと待ってたんですよ。釣りは Android Wear のソニーのスマートウォッチ3を使っていて、タッチフェイスとかも作ったことありますけども、スマートウォッチ3って非接触型決済に対応していないんですよ。スマートウォッチ3は2015年の製品です。で、初代の Apple Watch が発売されました。2016年にティム・クックが来日して、Apple Watch シリーズ2が Suica に対応、大流行しましたよね。そしたら主導のスマートウォッチの噂、2017年か2010年、2017年の Android Wear 2.0で Suica が来るかとみんなが期待してたんです。でも来なかったんですよね。2017年の Wear OS 1.0、Wear OS 2018年の Wear OS 2.0、2019年に Google がスマートウォッチメーカーのポシを買収、みんなに取り込ですよね。でも Suica のポスでも Suica が来ませんでした。ここから半年ごとにピクセルウォッチリリースのが考えられます。でも来ません。2020年にガーミンが独自実装で Suica に対応しました。でもしました。じゃなくて独自のガーミンペイで別々のプラットフォームなんですよね。友達が買ってました。サムスンが Android のスマートウォッチに対戦 OS を売り出したり、撤退したり、撤退したと思ったら対戦が Wear OS 3.0になったり、Android のスマートウォッチ界はもうめちゃくちゃです。そして2022年、日本の Android Wear ユーザーが新産を舐め続けて、6年待ってやっと出たのが Google Pay 対応の Pixel Watch なんです。初利は買うと思うんですけど、ちょっと待ってください。Pixel Watch は Google Pay 対応と言いながら、同じ Suica をスマホと Pixel Watch で共有できないらしいんです。ID やクイックペイも使えません。でもフェリカに対応しているので、そのうち来るんだとは思います。そしてこれを見てください。レナ3です。レナシリーズはソニーが腕時計を楽しむために展開しているスマートバンドです。日本以外やとイギリスでも販売されています。Google Pay には対応していないんだけど、日本の非接触型決済の Suica、ID、クイックペイ、楽天エディに対応しています。そして電池持ちがなんと1ヶ月持つらしいです。これをしばらく体験してから最高の状態のピクセルウォッチを体験したいと思いました。というわけで今回はピクセルウォッチと言いたいところですが、レナ3とこの前作った改造チプカシを悪魔合体させて最強のチプカシを作っていきたいと思います。作るって言ってももともとウェナリストって専用バンドをそのまま時計につけられるんですよ。メタルバンドやとピンなので幅が合っていれば時計付属のバンドを使うこともできるかもしれません。ラバーバンドだと時計をかぶせる形でつけられます。今回なんですけど、次はこのシルバーチプカシのグレースケルトンバンドの色が気に入っているんですけど、ウェナのバンドのラインナップにグレースケルトンは存在しません。今回はグレースケルトンのオリジナルバンドを作っていくことにします。つまり細い樹脂バンドにピンを通すための穴を開けないといけません。手作業で開けると絶対に失敗するので、ボール板が必須ですよね。というわけで、ボール板の組み立てに戻ります。これは台座。これはシャフト。これはチャックですね。ドリル刃を掴むやつ。これシャフト長すぎません？机に乗るかな？よいしょっと。残念ながら机には乗らなさそうです。シャフトを短く切れば乗せられますけど、一旦サーバーラックの上に置いて運用
します。見てください、このボール板。レーザーサイトがついています。全然使わなそうですけど、かっこいいので、この旋盤を選びました。使わないと思ったんですけど、でも組み立ての時にセンタリングしやすいので、意外と便利です。完成しました。それではバンドを作っていきましょう。元々のチップ貸しのバンドは細すぎるので、Amazon で適当にクリアのバンドを買いました。グレースケルトンカラーじゃないけど、後で染めます。今回は服の上からでも付けられる太さにしていきます。元の長さが20センチくらいなので、20センチくらいに収まるように切っていきます。ピンで留められるように、いらない部分をカッターで切っていきます。チープカシオのバンドはバネピンではありません。棒が圧入されているので、押し出して外します。並べてみると、20センチにするにはだいぶ切る必要がありそうですね。だいたい20センチになったので、微調整は後でするとして、バンドを染めていきましょう。今回使うのは樹脂用染料 SDN 黒。うわ、草。黒から出したらもう、ヨウ素液みたいな匂いがします。70度に温めると3分で染まるみたいです。こんなもんかな。バンドを投入します。全然染まり始める気配がありませんね。もっと入れてみるか。こういうことをすると、結果は火を見るより明らかなんですけど、染めすぎました。でも、いい線いってると思いますよ。ギリギリ許容範囲です。やっぱり元のバンドが絶妙な染まり具合で可愛いですよね。いよいよこのバンドにピンのための穴を開けていきます。今回はバンドを水平に保持するのが難しいので、透明の厚めのアクリル板で挟んでおきます。これで水平を確かめながら万力に固定することができますよね。ドリルは 1.2mm を使っています。細すぎてドリルが負けちゃうので、ガイドしながらドリルを立てていきます。これはひどい出来です。バンドの中央がくぼんで薄くなってるので、ドリルが流れてしまうみたいです。片方ずつ両方から穴を開けた方が良さそう。今回はなんとかまっすぐに穴を開けることができました。早速時計につけていきましょう。よーし通った。反対側もよーし通ったぞ。イエーイ。あとはウェナをつける側の穴ですね。片方は金具が止まっていた穴があるんですけど、もう一箇所穴を開けないといけません。穴を開けていきます。反対側も開けていきます。まっすぐ穴が開きませんでした。でもこのぐらいやったら真ん中の空間をカットすればごまかしが効きそうです。よーし、うまくいきました。かわいいチップ貸し、かわいいバンドからのウェナ、スイカ残高とか通知、天気、時間が一覧できます。夜になったので電車に乗って飲みに行きましょう。さあ、通れるかな？通れましたね。やった。美味しい居酒屋でご飯を食べることができました。今回は最強のチップ貸しを作ろうということで、お気に入りのチップ貸しの外観を保ったまま、ウェナをつけられるウォッチバンドを作りました。ウェナの使い心地なんですけど、1週間つけていても電池がなくならないし、ストレスなく決済できるので便利です。Android やと自動販売機の決済ってなぜかなかなかうまく動かないんですけど、ウェナだとスムーズです。ただ ID とクイックペイなんですけど、お財布リンクアプリに対応してるクレジットカードじゃないとダメで、手持ちのカードは Google Pay の ID には対応しているけど、お財布リンクには非対応でした。しかも最近、お財布リンクアプリの終了が発表されました。2023年の12月までにお財布リンク対応のクレジットカードを契約すれば、クレジットカードの有効期間内はウェナから利用することができるみたいです。これって Android 向けの決済環境は
Android Pay に寄っていくってことですよね。これはもう Pixel Watch しか勝たんな。皆さんも Pixel Watch 買いましょう。できたら Wena3 も Google Pay に対応してほしいですよね。電池が何週間も持つ決済機能付きスマートバンドって唯一無二ですもんね。今回いかがだったでしょうか？面白かったよって方は高評価、チャンネル登録、コメントをいただけると励みになります。それでは今回もご視聴いただきありがとうございました。バイバーイ。